はい、2021年6月18日ドラクエウォーク、本日はベルリアルの心 S 手に入れましたんで、まあ、ひれるような感じでベタな感じですけど、これしか想像つかんかったんですよね、使い方として。とりあえずベリアル入れて、まあね、タンクパラディンじゃないけど組んでみましたけど、捨て的に見てもこれベリアルとデスマシン比較しても、デスマシンの方が普通にいいよね、コスト低いくせに。でこっち呪文耐性とかそこら辺あるから、使い道って言ったらほっとなり異様耐性で、一応他のメンバーにもとりあえずベリアル装備させまして、やってみたところ、ダメージで言うと大体4、500下がった。最強セット、ルビスバトマスに持たせたやつ、それからレンジャークリスタルクロー4突持たせたやつが、その代わりダメージが240前後ぐらいから200ぐらいに下がったかな。それぐらい、ほんとだからベリアル用の心っていう感じ。これ現状使っていけるというところがコストも高いし、デスマシーンよなりもうね、ちょびっと超えるぐらいとかなんかあるんだったらだけど、これで回復値が全くないんですよ、これ入れてると。これの状態で回復が大体ね70とかかな、ドラゴンロッドで。まあ、バイシをね、バトマスにかけておくことで、とりあえずまあね、やっていきましょう、ベリアル。昨日に引き続いてレベル30なんですけど、いつもの通りだね。ということで、気を取らなくして改めていきましょうということで、本当に使っていけるっていう心のなんか余地がね、コストの重さから言って、もうこれはね、本当正攻法じゃないけど、本当に普通にきます。これ純粋にフバーハかけて、でバトマスの方に倍賞をかけていく。パラディンが身の守りとか守盾とかせずに、まあ、怒っちゃってますね。でこれベリアルのやつだに、こうやってパラディン持っちゃいましたけど、ベリアルを本当にまともに攻略していくなら、誰か HP の少ないやつをちょっと穴にして、そこになんか悪魔耐性とか入れて、でそこを何ビクシかけていくっていう風にした方が、それかパラディンの体力を減らすとかの方が賢いっすわね、思う。なんでこれ賢者が今一番 HP 少ない状態なんで、これにビクシしていきます。そっちの方が賢いと思う。せっかく何これベリアルの心が出て、まあね、タンク型、耐久型じゃないですけど、で結構何黄色で埋めてったらね、パラディンを壁にして使えんかなっていうことなんですけど、パラディンにあんま攻撃してくれんこと考えると、ちょっとあれだね、ベリアル製では使い勝手がってとこだね。でまあ異様耐性ついとる心の異常もベリアル製しかあれだよね、子供、まあでもあれか、指導とか異様で来るんかな。でとりあえずフワーかけてますので、そのまま攻撃していきます。指導が来るんだったらね、いいよで、ほっとごっつい攻撃とかで来るんだったら分かりますよね。これももう怒ったんです、そのまま攻撃。もう本当にあれね、ダメージソースは完全にバトマスで稼いでもらうって感じ。これもね、怒ってね、倍死にかかった状態だったかな。それで1万超えとかだったんですけどね。あ、ラッキー拾ったね。で、今の状態だとね、1万超えんのですよ。要はベリアルの心入れてやるから、最後にご紹介いたしますけど。回復的にどうだ、サマレトリアに期待したいんだけど、これもう一回あれか、ちょっと勝負していこうか。サマレトリアかけてくれんかな。ありがとう、ありがとう、300少ない、まあ、ありがとうということで、これで倍しかけてって、なかなかあれなんですよね。でこれ何、この状態でパラディンがカバウでバトマスとかにやっても、やっぱり相手がなりバイキルというんだけど、かかってくると折っちゃうんですよ。これこのままいきますわ。パラディンにもうちょい集中砲火じゃないけど、ある程度してくれるとやりやすいんですけどね。そこだわね。で、かといって何、パラディンの方のこれ HP 下げて、パラディンに攻撃を誘導させる、ベリアルの攻撃を。っていう風にすると HP 少なくなっちゃうから、で、落ちが早くなるっていうところがあるんですよね。そこのジレンマがあるんだよね。意外になんかうまく使いにくいかなって、これを、そうだね。誰かで、こいつであれか。目覚めがだったな。ちょっと待ってよ。マヌーファーとかこれ。マヌーファー違うな。ごめんなさい。マヌーファーじゃない。キアリブじゃないな。眠りだからダメだね。これじゃあ眠りは起こしたいんで。これだったらとりあえず。本当は回復したいんですけどね。あれどれでした？目覚めをやって、守立てやっときゃよかったっていう話はなしですよ。うん。回復してもらって。それで、ここのスカラを、賢者にかけといて、回復一品してみましょうか。だったら70とか80ぐらいですよ。せっかくなんでしてみますよ、この状態の癒しの風を。100もないですよ。こんなもん、こんなもん、スイカぐらいだね。
これがまだ切れんね。ここ攻撃していきましょう。ガード率結構高いんだよな、これ、ほんとに。ルビスかかった時でも結構やられるんですよね、これで。いや、あるんですよ。まあ、気合痛めしてった方がほんといいような感じ。だからあれなんだね、イオマート出してったんだろうね。そうそう、こういう風に来てくれるといいんですよね。直接攻撃食らうのは確かに、防ぐ時はほんとなり、耐久盛りしとるっていうのはよくわかる。打点守備力あれなんで、4桁になっとるとこじゃないですよね。これをようやく、まああれか、回復していきましょうかってことだね。フバーが切れるんで、そこだけちょっと要注意ということで。ただこれ一応だに、運の要素はありますけど、オートでいける相手をここまでして使っていくのかっていうところもあるんですけどね。そうだね、これをスカラをどうだかけていきたいところで、バツバツにかけていくか、自分にかけていくか。本当にだからあれだね、戦闘のパラディンは回復なんかもう何、使う必要がないってことだけど、そこに頼らざるを得ない状況は作らんようにして、スカラ、バイシ、ほんとそこら辺を散りばめていくんですね。あ、もうバイシに関しては完全バトマスオンリーにしてます。そこはやっぱ何、火力源じゃないけどね、一番出せるところなんで、レンジャーまで振っても、そうするとスカラとかがおろそかになるかなと。もうこれだけですよ、本当に。ルビスがあるから逆にこういうことできるんですけどね。これでもこの状態で1万とかいくんですよ。かなりあれだよ、ダメージ減っとる、本当に。そんだけやっぱあれなんだね。その代わり、イオ、ナズがあれだね、240、50くらったったの。それが200前後ぐらいになってるから、でかいはでかいの。まあ 10% って 10% ですけどね。これ、専用だよな、だけどな。今のでかかったの、うまく穴ぼこになったら、ベホーミー入って。指導がやってくれたら、ほんとワンチャンありますよね。これで、どっかスカラかけていきましょうか。前しばらきレボンで。レイジャーにかけていきますか、だったらとりあえずこの辺りにかけといて、あんまりここら辺攻撃こうんですけどね。でこのゴッスマでも今2367ですが、3000ぐらい出すんですよ、ベリアルなしにすると。だからまあ耐久は漏れるけど、ほっとあれでね、火力面のところっていうのが結構低下がでかいよね。ただでもこれつけてみても思いましたけど、火力低下してでもベリアルの心あった方が、イオ耐性 10% あるのは伊達にやりやすいと思う。ダメージは下がりますけどね、与えるのは。でもそんでもやりやすいはやりやすいよなぁと。ってことで、これでビクシ更新していきましょうか。かせっかくないベリアルの心が手に入ってさ、これベリアル専用のまあ心っていう風にある程度捉えてるんですけど、そんでも何この HP 低いやつを狙っていくとかっていう、そのプログラム上でないけど、攻略じゃないけどさ、そこら辺の盲点のとこがあるから、これバイシですね。そっちをついた方がやりやすいから、別にベリアルの心があったから、ベリアルの攻略がしやすくなるっていうわけじゃないもんね。そこのとこはちょっとあれだね、せっかくなんかベリアルの心来たのに、ちょっと歯がゆいかなってことですね。もうちょいなんか輝くべき心でさ、耐久でも、なんかもう一癖あるとかさ、HP 回復とかじゃないけどさ、せっかくコストだってデスマシンより銃高いんだから、まあ強敵の心って言えば強敵の心でそれまでですけど、もう一花あってもあれかなーってなんかね思いましたね、素直にで。知性がもうちょいどっかが尖っとるとかね、身の守りだけ尖っとるとかさ、っていうのがあってもね、うん。まあ来週用といえば来週用っていうところあるんですけどね。まさかでも耐久枠で来ると思わんかったやつで、火力用で来るかなって。デスマシン超えるじゃないけど、どっかの何 HP か身の守りか、なんかは抜けるとかあるかなと思ったけど、左の通りなんですよね。ということで、ここはまあスカラでもしてきますか。バトマスに一応あれ、爆裂剣せっかくだでやってみます、やってみます、せっかくだで打ってみましょうか、最後に。まあ多分倒せると思いますけど、笑っちゃうな。そう、でも1000与えたんだ、一応。そうか、そうか、そうか、そうか。さあ、これ結構ベリアルなり、心を手に入れたりとか、レベル30のベリアルの方ですよ。いろいろ昨日でも試しましたけど、やっぱこれ耐性持ってかんとあかんね。完全に火力寄りの構成でいくと250ぐらいとか、イオナズンとかで食らって、ほんと運ゲー。影縛りが入らんかったら終わるとか、連続攻撃がうまくいかなかんとかね、会心がしくったらダメとか、ものすごく安定しない。だから体勢持った方が本当にやりやすかったですね。素直にそれは思った。いい勉強になったというか、本当あれだね、ドラクエ。特にウォーク。体勢ゲームってことないけど、火力を落としてでもね、相手のダメージを減らしていくと、損益分岐点じゃないですけどね。フバーハがこれで切れるところ、バイシュは OK。スカラをじゃあ、バトマスにかけておきましょうか。回復もやるってことないですね。
まあ少ないメリットって言いながら、これパラディンを体力で言うと930ですが、パラディン落ちた時、いやこれベリアルとかバイクかかったとかでそうすると落ちるんですよ普通に。やっぱりこれだけパラディン持ってても、その時の何蘇生した時 50% 蘇生だと当たり前だけど体力半分だから400半ばぐらい回復するんですよね。それがでかいんですよね。それはやりやすいです。だわけでこれぐらいでもうちょいさ、そのパラディンの回復が100-30とか出せるとか、あの癒しとかでスーッともうちょいなんかあれだね。まあもちろんその心を入れ替えはいいとなります。全部黄色に死んでもこんなカチコチに死んでもってもありますけど、でもこれ下げていくやっぱあれだわね、耐久命落ちちゃいますね。だってこんで悪魔耐性とか呪文耐性のあそこら辺持っとってこんな感じなんですよ。一見楽そうに見えますけど、ちょっとずつ心外してったりすると結構やばくなりますよ。まあ、ということで、もう完全本日はベリアルの心にフォーカスを当てましてやってみまして、戦闘のパラディンこんな感じでちょっと作ってみました。装備の方は手持ちドラゴンアットがありましたんで、まあこれで倍ししていこうという作戦、一応盾もまあ4凸入れて、まあガードじゃないけど、でさらにさらに異様耐性 5%、 それから悪魔耐性 3% 全部振りまして、でこれ手持ちの中で単純に守備力高いの並べました。他になんか異様耐性ある防具とかどうなかったら、これが守備力高い順なんですかね。ルビスとか世界中はさすがにね、専用防具じゃないけど、アタッカーね、火力ソースのところに出してほしいからということで、こんな感じでバラしましたね。闇騎士はこれあれですね、悪魔耐性。そこで上を取りました、ストーリー。そのまま。で、下部一緒。これも守備力の上位順に並べて、世界中はね、使ってばあだかもんでということで、まあ別に何がどうのこの体制に乗っ取るわけじゃないですけど、それで心構成こんな感じで、やっぱあれですね、これ一応あれか、ベリアル、とりあえず全部剥がしてて、ちょっとあれですか、比較してってみますか、軽く軽く。そこまでってことだな、111の割には、だってまずデスマシーン、これ左の方のスクショにある通りなんですけど、だって全部負けとるもんね、完全にね。で、デスマシーンなんか呪文耐性あるし、おまけにコスト10低いし、まあ、メラ耐性、イオ耐性があるっていうところか、メリット的に言うと。斬撃耐性はもうあってもなくてもですよね、ここら辺でね、火力どうのこうのってわけじゃないから。っていうところだね、身の守りくらいなんかね、ちょっとでもって思いますけどね。それで、バリゲーンの方。こちらでもそうだもんね。負けとるよね。スドバリゲーンとかそんなもんぐらいなんかな。だから耐久で別にあれだね、バリゲーン使ってた方がね、こっちだったら火力も出せるしね、回収もあるしね、っていうことになっちゃいますもんね。ね、クロコダイン。ここがほんとそうだね、完全数字あれだもんね。いや、これ、ちょっと色違うとこありましたけど、こんなの1違うだけだろ。器用さ2違うだけだろ。これ、もろそのまんまですよね。そう考えるとこだね、その、異様耐性がもちろんで、今回のところで刺さるというところもありますし、なかなか少ないところありますがね、でもクロコダイのデインだってそんなあるわけじゃないから、このコスト差20ぐらい、まあ正式に19か、考えてこの捨てっていうと、そういうとこいつも一緒なんですよね。ほぼ同等なんですよね。これだと白バラなんか逆に呪文 HP7% あるから、こっちの方が実は使い勝手がやりやすいんですよね。回復パラディンじゃないけど、それをタンク寄りに仕上げるっていうところ、白バラの方が私やりやすいってのも、これは結構貴重な心だと思う、素直に。で、オーソドックスの方、ノーマルの方のバリケーン。で、比較してもあれだもんね。こっちが上なんだもんな。じゃあもうちょい下げていくとあれか。ヘルジラか。ちょっとあれだね、これは。メリットを見出せんというかさ、完全に異様体制だけだよね、今回の。次の指導があれなんかな、メライオ、どっちか体制。でもジバリアとか攻撃じゃないのに違うんかな。まあ、ということで、こんな感じで作りまして、あ、一応、心があれか、とりあえずもう一回はめておいて、捨てだけあれだね。もう出させたいで。クロコダインだったよね。クロコダインじゃないね。思いっきり違うね。順番は違うけど、まあいいですよね。ちょっと勘弁してくださいということで。で、真珠の方でもこれでも悪魔耐性持っとんですよ、7%。それからこっち、呪文耐性 5%、悪魔耐性 5%。まあ呪文耐性が実質、異様耐性だと思ってもらえれば。で、悪魔耐性は全攻撃だから。割と耐性こんだけ持っとって固めてあんだけだから、本当にさっき見た通り、ちょっとでも剥がしていくと柔かくなっていくんですよ。これぐらいのままここに攻撃するような風に、ね、ベリアル、名前で動かたなんてね、が、攻撃ソースじゃないけどね、そのパターンやってくれると HP 低いやつとかに行かず、そうするとベリアルの心がちょっと輝いたかなと思うんですよね。これがあるとやりやすいっていうふうに、確かにそういう状況だったらやりやすいと思うんですけど、あんまりパラディに攻撃してくれるわけじゃないから、むしろ今のこの状態だと、一番賢者が少ないんですよ。そうするとここに来るんですよ。だからこれ、あれ、ビクシかけていったんですよ。どうしてもここに集中しちゃうもんで、ここがここら辺来るんですよね。
そういうところがなければってことですね。それで、まあおまけところじゃないですけど、これ両方ベリアルつけてみたんですけど、実際のところこれつけとったのが、ここはアトラスつけてました。で、レンジャーに関しては、まあこれ当然のごとくいいようなんでね、あの人いますがね、もう一人のベリアルに似とる人が、これつけてました。まあダメージが確かにそれアークデーモンとかつけとるから下がるだろうって言うんですけど、それでもやっぱあれだ、500とかゴボッと下がってきましたよ。明らかに。これで5500とか出してたから、5000切ってたぐらいかな。こっちもさっき言いましたけど、3000あったとこぐらいのが2400で2500とか。まあでもただやりやすかったですね。これで 10% とか。その代わりだってイオナズンが250とかぐらい食らったから、2発食らってもほんと瀕死状態ですよ。そこになんか痛恨じゃないけど通常攻撃食らったら終わるっていう状況だったから、それ考えると200ぐらいまで下げていけたっていうのはあるかな、でかいかな。身の守りもやっぱ上がってるとこありますね。これはありかなとも素直に。てか、どっちか言うとこれ、今のあれですよ。完全ベリアルの攻略という目線で言うと、こういうとこに1個だけつけてった方が 10% 耐性が取れて、で、身の守りも上がって、HP もまあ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 一応はね、ありますし、デスマシンとかつけた方がいいんじゃねえかっていうところありますけどね。イオ耐性でデスマシンだと、呪文耐性が 3%、7% 分か。その分のね、メリットがどうかっていうところありますけど、まあでもやりやすかった。両パターンやったんですよ。メリアルついてない方が完全落ちやすかった。すっごい不安定。ほんと世界中とか使ってたりとか、これで、蘇生させてったりとかっていう風じゃないといかんかったけど、こっち入れた方がまあ痛恨とかのイレギュラーで負ける、まあイレギュラーって言っちゃあれだけど、そこら辺で負けるじゃないけどやられる、うん、食らうってことはありますけど、それでも立て直しやすかったですね、こっちの方が素直りで。とまあそんな感じで本日は一応ベリアルの心の S をね、まあ比較してみましたけど、実際にも使用しましたけど、まあここだけだろうな、これ異様体制なかったら、いや普通になんか緑の心とか案外指導とかあれじゃないの、ベリアルぐらいのなんかステアルぐらいの緑とか来るんじゃないので、ねえ、そのためのなんか布石とか、まあとりあえずあれだね、指導がお楽しみだからね、そこで話をね続けるしかないということなんですけど、まあそんな感じで本日はベリアル S 手に入れまして、とりあえず3人装備させまして、うん、おテストしましたということで、いいよ、耐性値がちょっときついだろうね、コスト重いし。だって最後に、だってパラディンこれ75の状態につけて、コスト403ですよ。これは400だからレベル70で確かつけれる数字かな。こんなこと普通やらんよね。だってこれルビスがあって火力出せるって分かってる自分で。で、それから一応クリスタルクローの4凸もあるんで、ベホマーラーもある。で、さらに昨日倒しとるんで何回もやってる。だから自分でもある程度攻撃じゃないけど分かっとって倒せるっていう計算ができとるからこういうの入れたわけであって、初見でこれもってことがちょっとあれだよね。ダメージが分かってるいいですかね。これで調整ってことですけど。一発目っていうのはちょっと使用はしにくいかなって素直に、ね、デスマシンの方がいいんじゃないっていうことですね。コストが低いんでということで、そういう結論でございましたということで、はいということで、そんな感じで終わり。